登録者1万人ありがとう。はい、というわけでいつもありがとうございます。なにわのひむろっくです。この度は皆様のお力添えによりなんとか登録者1万人を達成することができました。ありがとうございます。これからも謙虚にコツコツやっていきたいと思いますんで、応援そして見守りのほどお願いいたします。はい、というわけでいつものお店にやってまいりました。もうね、外は晴天、気温も上昇、春ですね。春が来た、春が来た。いや、ところでね、昨日、まあ、2月の末やったんですけども、大阪市内のとある激アツ特定日で、まあ、パチンコチャンネルの方見ていただいている方もいらっしゃると思うんですけど、ゲンさん売ったんですよ。で、3度目の実戦でして、2回目まではね、結構まあしょぼいプラスですけども、プラスはプラスだったんですよ。ところがもう大きなダメージを昨日受けまして、900手前でラッシュ突入スルーと、ほんと2月の末はね、絶不調、ディスクでも負ける、ゲンさんでもやられる、住宅ローンも払う、高校の返済も払う、というわけで、丸2日で15万ぐらい、消えた状態なので、なんとしてでもこの月初スタートダッシュを決めたい。今日はちょっとでもプラスで買えるということを目標にしていきたいと思います。いつものお店の状況はと言いますと、なんか最近ね、ちょっといい状況じゃないかって思います。アクロス系もこの前なんかバーサスにね、結構設定入れてたっぽいですし、ジャグラーはねちょっとわかんないんですけど、まあ全体的には甘めな感じします、最近ね。まあなので今日は珍しくディスクアップ以外の機種で、まあやみやみや、ディスクアップっすわ。はい、今日も今日とてディスクアップでやっていきたいと思います。おっす。チャラララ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 ジャーン、チャラチャララチャーン、チャーン、チャラチャララチャーン、チャラララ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 ってあるん。これね、下手したらね、あると思うでしょ。これ、2日前か。2日前自分が打った時、まあちょっとしか打ってないですけど、金もみなんですよ、多分。で、まあお店の傾向として、3日間末、もし高設定でもね、3日置くっていうのはちょっと考えられへんから、もう罠だと思うんで、いつもの台に触れることなく突き進みたいと思います。押す。いつもの台はものすごい急降下で、この2日間で、まあ、2000枚以上、3000枚ぐらい吸い込んでるんで、まあ、そろそろね、条例さえすれば元気な姿も。あにゃーらみか、あにゃーらみか。それではすでに当たってるんですけども、乱数調整を念のためにしてから実践に移りたいと思います。押す。よし、それでは久しぶりのいつもの台よろしくお願いします。あー、いきなり不等しか。やっぱりな。うわ。
やふとしやるやん。まあでもレギュラーかな。やっぱな。青いきます。いやー分からんね。まだカモンカモン。まだ分からんで。またふとしか。今日はよく出ていただいてありがとうございます。やっぱりそうだよね。ふとしやもん。おなんでやねん。本流ラーメン営業時間。へへ、じいさん久しぶりじゃねえか。いいか漏らすんじゃねえぞ。チャンス。Oh my god! Fuck!
and gentlemen。調整成功だぜ。まあレギュラーやけどね。
しては、まあ、人波終わったんで、まあ、ちょっと徘徊して、ちょっと様子見て、あれやったらもう、はい。マクロそんな増えたの、キムロック効果やと思うんですよね、ディスク。ジャグリンピックはまあまあ太いますね。パチンコはどうやろう。まあでもやっぱりディスクアップですね。へへへ、うとし
へへへ、種まみゲット。やばい、行っちゃうかこれ。全部一気に突っ張って、まあでも死んだ、やめやめやめ。ありさまです。途中までね、まさかのここ1年ちょっとここに通い、初めての高設定かと期待させるだけさせといてね、まあ最後はやっぱり設定位置の数値がわずかでも上回るというね。あー、ディスクアップね、ディスクアップか。うわさん、あったかいの？あったかいな、そこ。泣いてくるで。じゃあね。ありがとうございました。